TAD Labs, Technical Audio Devices Laboratories, is a highly regarded name in both professional and home audio. Originally formed as a research project within the Pioneer Corporation in 1975, they had a singular mission: to reproduce music as faithfully as possible through uncompromising engineering. I'm Jana, and I'm very proud to present to you Moments from TAD Labs. 生産家の鈴木です。TAD に関わってきて一応30年になります。はじめはウーハーの方から始まって、でドライバー、プロユニットのドライバーとボイスコイルの生産などをしてきました。その後にボックス系のユニットなども生産を経験させてもらって、ボックスの組み立ての方も一応させてもらいました。思い出に残っているエピソードといいますか、やはりダイヤフラムっていう高い素材を扱っているんですけれども、それをやっぱり誤って割っちゃったりとかした時に、怒られるのかなと思うんですけども、やっぱり初めての経験の時はみんな優しくていいよって言ってくれるんですけども、やっぱ自分の中ではそれは次はやっちゃいけないことだなと思って気をつけているところでした。TAD のスピーカーシステム、これはテクニカルオーディオデバイセスという名前が示すように、非常にですね、理論とか、計算式とかそういったものに偏りがちと皆さん思われているかもしれません。しかし私たちが一番大事にしているのは、特に音楽制作の現場に携わっている方々、非常に細かいところまでこだわって音楽を作られています。その音楽の隅々まできちんと届ける、そういった思いを、含めて実際のリスニングルームに再現してあげるというのが私たちの目標です。ですから、計算とかシミュレーションとかもちろんやります。でもそれはスタートポイントで、私たちが本当に目指しているのはやはり音を聞いて、その音がどういった感動を届けられるのかというところに注力してものづくりを進めています。我々が思っている匠とはですね、まず一つ目がですね、こだわりです。オールハンドメイドで、正確に組み付けて、正確に仕上げることができる。あと2つ目が、判断力になります。見る力、あと聞く力、そして感じ取る力、これらを高感度で、実行していくということになります。あと3点目が、心になります。製品の心、部品の心、人の心を知り尽くす。それらを知り尽くした上で、製品を丁寧に作り上げるということになります。で、最後が技能ということになりまして、100分の1あるいは1000分の1の精度で仕上げる技術、そして瞬時の判断力で均一に製品を作り上げることができると、こういったところが我々が考えている匠ということになります。私入社して、もう40年ぐらいになりますが、最初の商品からですね、TAD の、商品群を設計しております。今日は簡単にですね、TAD の商品、どこからスタートしてどこから来たのか、それについて簡単にお話ししたいと思います。
私たちの商品の最初のスタートポイントは、パイオニアの、最初の、生産機種です。パイオニアのというのはパイオニアのロゴのついた、商品の第1号機、これがダイナミックスピーカーの A8 というモデルです。すでにこの時に当時非常に画期的だったメカニカル 2way というスタイルを取ったスピーカーユニットになっています。なぜそのメカニカルな 2way にしたかっていうと、真ん中に金属を置くことでより広域まで伸ばしてさらにダイナミックレンジも大きく取れるというところで、非常に画期的な商品をダイナミックスピーカーの特許、これ1924年なんですけれども、そこから13年後の1937年に発売しております。その後ですね、こちらの、1952年に発売した、独立した、ツイーターとウーハーの、独立した磁気回路を持つスピーカーを1952年に発売しました。こういった同軸スピーカーの開発の流れの中で、私たちの1975年にですね TAD の生まれる元となるプロジェクトがスタートしております。そこからですね4年後に最初の TAD のプロ用のユニットを発売しました。でプロ用のユニットを発売してレコーディングスタジオとかそういったところに300カ所以上のロケーションに導入したんですけれども、やはり制作現場の人たちのこだわり、音楽への熱い思い入れ、そういったものを、ぜひそのレコードだったり CD だったりデータだったり、そういったものを使って音楽再生する人たちに彼らのこだわりを全て引き出してあげたいという思いで2000年代から、コンシューマー用の商品を設計し発売するに至っております。2007年からはテクニカルオーディオデバイスラボラトリーズという会社を立ち上げてですね、専門にハイエンドの、機器を、取り扱うブランドとして今日に至っております。入社してからは、もう30年経ちます。ブランドで言うとワールドワイドで、皆さんが知っているのはスピーカーシステム、それをイメージすると思います。でも、2007年に設立した時から TAD はエレクトロニクス製品を、設計開発しています。でそれがなぜ必要かというとですね、やっぱりスピーカーの能力を本当に出し切るためにはいいエレクトロニクス、アンプリファイアであり、プレイヤー、全てがやっぱりいいものでないと、なかなか、それが実現できません。スピーカーの能力を発揮できません。で、我々には過去ものすごく長い歴史でスピーカーだけではなくて、アンプの、技術、それから、ディスクプレイヤー、それからいろんなプレイヤーですねの技術というのを持ってます。それを、せっかくなのでやっぱり使わないともったいない。で我々にはそういったもう音の入り口から出口までの技術というのを全て持っています。なので、TAD はスピーカーだけではなくエレクトロニクス、その良質なエレクトロニクスというのをリリースする、それがもう必然であったっていうところが、我々が、エレクトロニクスの製品を開発するもう本当根源になっています。だからもう本当に一体です TAD は。同じ場所でやっている埼玉県、日本の埼玉県川越市になります。そこでもう我々設計者ともう生産の人っていうのがもう一緒になって毎日生産、しております。本体のところではたくみくんというロボットですね。TAD の製品重たいものたくさんあります。なのでそのたくみロボットに乗せてもう作業するのに全天候型でぐるぐる回して裏返したり横向けたりっていう形で作業できるようなロボットに乗せて本体を組んでいきます。でその時もものすごくやっぱり大きなものではあるんですけれども、非常にその精度ですね、部品を止めたり、あとは配線のラインっ
っていうのの精度をとことんまで追い求めていきます。もうその時は手で触った感触、例えば筐体が合わさったところ、最後は手で撫でて、でちょっと段差が大きいなって言ったら一回スクリューを緩めてもう一度組み直してっていう作業を行います。かつ例えば我々純銅ビスといって非磁性のビスを使います。それはスクリュードライバーに磁石でつかないです。なので上からちゃんと持った上でまずは手回しして仮止めしてから最後にドライバーでトルクで締めるというものすごく丁寧な作業をしていただいています。それもどうしてもやっぱり感覚的な部分っていうのが多少なりと入ります。そこを匠認定の方がやっていただいています。匠認定を受けてこの生産をしている新宮綾です。ここで13年くらいやっています。パネルを一から組んでいるので、一個一個部品が微妙に違うので、うまく組めた時は嬉しいです。ちゃんと慎重に検査をしてちゃんと動作するのを確認して作っているんですけど、スムーズなのができると嬉しいです。そうですね、視聴室で聞くとやっぱりいい音だなと思うので、そういうのを自分で作ってるんだなっていうのはあります。TAD のスピーカーシステム、これは、全ての商品は TAD の、ここ山形県天童市にある、生産現場で全て作られております。でその生産はたった一人の人がですね、最初から最後までの工程を一人でこなす。これは自分でその工程に前工程も含めてフィードバックをかけて一つの、商品をですね確実に、いいものにしていくというこだわりがあって、そういうスタイルをとっております。同じようにスピーカーシステムの方も、中で最終アセンブリーをして検査をして、さらに特性の確認もしておりますが、
通常とちょっと違うのはそこにですね人の感性を入れて、最後のチェックをしていると、こういったところが、日本流の、より、高いレベルの品質、それから音のクオリティ、外観の品質と音のクオリティ、これを両立していると思っております。どんな時にやりがいと言いますか、やっぱり初めから最後まで自分で生産で出荷するっていう作業ですので、初めから最後まで、そして良品としていいものができたっていう時はやはりやりがいを感じることがあります。作るにあたってはやっぱり自分がお客さんになったつもりで、音の良さとあと外観の綺麗さっていうのを気をつけて作っています。私たちの目指すところはアーティストの思いそのままにという言葉を主にしております。それを目指すために、テクニカルな、私たちのターゲットというのはまず音場、そのサウンドステージをいかに精緻に再現するかっていうのと、音像、音のイメージ、サウンドイメージをいかに正確にそこに再現するか、この2つです。この2つを達成するために私たちは2つのユニットが1つの中に組み込まれた私たち CST と呼んでいるドライバーに集約させております。ただその CST というドライバーを作るためには非常に高いスキル、もちろんジグとかそういったものの力も必要ですけれども、それ以上に人の手によるさらに高みのところの精度を追求すると、そういったことが必要になります。ですのでそういった作り方こそが私たちの目指す音を作っているということになると自負しております。技術を向上させてもらうには、今までのされてきた先輩方の技術、あとやり方などを教わりながら、ノートにまとめたりして、それを積み重ねて自分の技術として生産させていただいています。それを今後継の人に教えているところです。生産家榊原です。現在ボックスのユニットとプロユニットのスピーカーを作っていますが、作っていく上で、デリケートな部品や精密な部品をたくさん使用していますので、正確にアッセンブリーできるように、正確に綺麗な音が出せるようなスピーカーを作れるように日々努力しています。今まで昔から引き継がれている技術を私も正確につなげていけたらいいなと思っています。やりがいですが、一から最初から自分で完成させていく上で、できるだけ傷をつけないように、汚れないように、お客様に届いた時にはとても綺麗な製品を作れるように
そして検査が合格してお客様の手元に届けられる状態に製品ができた時にとてもやりがいを感じます。今日は銀座レコードというレコードショップに行きたいと思います。何か掘り出し物があったらいいかなというふうに考えてます。どうもこんにちは。いっぱいあるな。でプリンスって実はTAD の製品を使ってもらってる、スタジオで使ってもらってるんで、なんかもうすごくちょうど大学生の頃によく聞いたのがね、まさかこういうつながりで、関わり合いがある仕事にできるっていうのはですね、本当幸せな一瞬だなっていうふうに思いますね。リストワークロス。実はこれも非常によく聴いた音楽ですね。ちょうど僕はレコードから CD に切り替わる世代の、第一世代ということで、レコード大学生の頃まではレコードを聴いてて、社会人になってからパイオニアに入ってレコードじゃなくて CD を買って CD の方に移行していったっていう歴史がありますね。これはイーグルスですね。このディスクは僕がまだこれは76年ですから小学生か中学生ぐらいの時ですね。これを初めて聞いた時、僕の友達もギターでこれをやってたりして、僕もチャレンジしたんですけどできなかったんですけどね。でなんで私今これをチョイスしたかっていうと、実は TAD っていうのがイーグルスですごく有名になったということなんですよね。でイーグルスが日本公演の時に TAD の、プロフェッショナルユニットを引っ提げて、日本公演した時にですね、その信頼性壊れないということと、あと音の良さということで認められて、そこから TAD っていうブランドが広がってきた。でその40何年前のことを今僕がこの会社で、社長として、いろんなことを切り盛りする中で、とてもこういうつながりもあったんだなっていうのがですね、すごい感慨深げで、しかもレコード、おそらくこれ僕は持ってないんだけど友達から借りて聞いた記憶はありますね。その頃お金なかったんであんま買えなかったんですけども、ビートルズは無理して買ってたんですけども、他のやつはなかなか買えなかったんですけども、その頃の思い出が、その思い出の音楽とともにまだこういう業界でみんなにいい音を聞いてもらいたいっていう仕事ができるっていうのはですね、非常に幸せなことだなっていうふうに感じてますね。Okay, action.
生産家榊原です。すみません、もう一回最初からいいですか。You're gonna be great. 私は昔漫画を描こうと思ったことがあって、こういうのだけは少し描けるんですよね。I give you. わあ、タルタニさん、ありがとうございます。How cool is this? It's been very cool and a true honor to tell the story of a company as revered as TAD through this video. TAD has made significant contributions to the industry. They released the world's first beryllium compression driver in 1979. They were one of the first loudspeaker manufacturers to recognize beryllium's exceptional properties and applicability to compression driver design using a vapor deposition process, decades before anyone else. And, as you just saw, they design and produce their drivers in-house, with a level of vertical integration that gives them complete control over every stage of production. This degree of process control and specialized manufacturing equipment requires a level of dedication, of engineering prowess, not to mention an enormous investment that few companies are able to achieve. I mean, they have 5 anechoic chambers. 5. Of course, this is thanks to Pioneer's incredible engineering resources and production facilities. But everything I've just said is about how impressive TAD is on paper. As we've just witnessed, TAD represents so much more than that. In fact, throughout our time working together, the overall concept for this video changed quite dramatically multiple times as my understanding of TAD as a company deepened. I think that Japanese craftsmanship is something that is widely known and appreciated worldwide. This generalization is often made, and for good reason. There's a lot of truth to it. However, I believe that TAD holds something special that is not simply Japanese. It is unique to the people of TAD and to the company culture that TAD specifically has cultivated over time. The more I got to know TAD, the more I wanted to craft something that felt more like a collection of poems, of moments, dedicated to TAD and to their masterful takumi. TAD's story is long, rich, and deeply human, and this video just barely scratches the surface. It's this beautiful story of complete unification from electronics to loudspeakers, of a niche audio brand born out of a giant electronics corporation. The balance between uncompromising meticulous precision engineering and the human touch. The humility of a takumi who's been at this for over 30 years and is still intent on improving her craft. This is the story of TAD. I hope that it touched your heart like it did mine. Thank you so much for watching. ありがとうございます。